うまい。うまっ。分厚い。サイドポケット全部見た？サイドポケットの黒い袋の中に入ってるかも。もう一つおつまみ、よだれ鶏です。うまっ。3本目プレモル。4本目タコハイ。いただきます。美味しい。
レモンサワー。うん、うまっ。やば。
日本酒いただきます。うまっ、超うまいマジうめえ。この日本酒も美味しい。これはね、部屋おろし松阪り、茨城県常陸太田市の会社が作ってる酒ですね。美味しい冷酒です。というかサンマ超うめえ。
うんほんま。すげえうめえなこれ。最高。うまかった。